れをムキムキのおじいちゃんがやるのがいいですよね。うん。いいや。暑いな普通に。どうなんですかね。なんか講習行ってみんなとバーベキューするんですって。めちゃめちゃ寒い。で両面焼けるんですよ、こうやって。味がつきましたね。手取り続けるしかない。よいしょ。いやー、新品がかっこよくなった。嬉しい。じゃーん。はい。やっちゃった。エッジの方でいっちゃうんですね。そうそう。完全に。だいぶ不安な。まあそうでしょうね。うん。いかにゃ。火がライターでカチッてやるやつ。ここまでして火つけたい。培養の。培養の。なんかもらってくるけど、さっき言われて遊びでもいいし。レタス挟みます。挟まない。野菜なんていらない。ベーコン取っちゃった。奥さんは恒例の二日酔い。あと1時間もあれば抜ける。Baby